タイヤ交換お金払ってやるってもったいないでしょ。こんなコメントが来てました。多分このコメントをした人は自分でタイヤ交換できる人なんですね。もちろん自分でできるんだったらいいですけど、できない人もいます。今はスタッドレス交換シーズンで毎年ジャッキの下敷きになったり、ホイールナットが規定トルクで締まってなくて脱輪してしまうケースも。なので自分でちゃんとできるのであればいいですが、もし不安な人はしっかりお店でお金を払ってプロにお願いしましょう。ホットロードでもタイヤ交換してますし、タイヤの持ち込みの交換もやってますので、近くにあるんであれば寄ってみてね。みんなはタイヤ交換自分でやるかお任せするかコメント欄で